皆さんこんにちは。あぐら研究所がお送りしている動画チャンネル言論アリーナ、今日はですね、私あぐら編集部の石田正彦が司会をして、あぐら研究所所長の池田信夫に、池田の最新、著書である、日本人のためのピケティ入門で、タイトルはですね、ピケティとマルクスから21世紀の資本主義を考えるというテーマで、お送りします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今衆議院 の選挙の真っ最中ですけれども、はい、自民党はアベノミクスの成果をですね、非常に声高に主張し、野党の方はアベノミクスの失敗、うん、まあ、それの影響における、まあ、格差のこう拡大ですかね、うん、そういうことをこう攻撃材料にして選挙戦を戦っているわけなんですけれども、うん、このピケティが、まあ、書いたですね、はい、21世紀の資本主義という本があって、はい、21世紀の資本ね、資本ですね。元のタイトルは英語で言うと Capital in the 20th centuryなんですけど、まあ、このザ・キャピタルっていうのは、まあ、当然マルクスの資本論だから、まあ素直に訳すと21世紀の資本論っていう方が分かりやすいと思うんだけど、まあ版元が21世紀の資本と訳したので、まあ僕もねそういうふうに書きましたけど、まあ元ねマルクスのザ・キャピタル、カピタルっていう元の本も単に資本って書いてあるわけだから、うん、あれもね忠実に訳すと資本の話なんです。資本って訳すのが正しいんだけど、日本では資本論と訳すのが慣例になってたから、まあ、21世紀の資本論と思った方がいいと思うんですけど、まあ、いずれにしてもね、このピケティ この、まあ、21世紀の資本っていうのが、世界的ベストセラーになってしまったという、これもちょっとね僕は最初びっくりしたんだけど、まあ、はっきり言ってこれ元の本はこんなものすごい分厚い本で、フランス語で出た時は969ページですよ、うん、ね、英語でも700ページぐらい、うん、とにかく、まあ、僕は Kindle で読んだから厚さは分かんないけど、本物の本見たらこんなんですよ、はい、でしかもさ数式が出てくるわ、まあ、データがいっぱい出てくるわで、うん、まあ、こんなんを読む人少ないだろうなと思ってたらね、うん、アメリカでアマゾンベストセラーの1位になっちゃって、しばらくずっとベストセラー1位のね走ってたわけですよね。でそこからさ急に水情報がそれまでは、ね、うん、2017年4月とか言ってたのが、今年の春にいきなり訳者を山形博文に変更して、それも英語から重訳ですよ。もう水としては初めてだと思うけどね、まあはっきり言ってもうアカデミックな名声とかもうちょっとお構いなしでとにかく売ろうと、まあ、早くね、いうことで、今日ですね、12月9日発売ということで出たわけですけれども、アマゾンでは2位まで行ったんだけど、なんかちょっといまいちで、その後4位に下がっちゃったりして、うん、なんかこう深きょんの本とねなんかこう競ってたりして、いまいちちょっと日本ではパッとしないかなと。うん、まあ、格差の話をね、うん、この本の中に書いてある、うん、まあ、いろんなこう読んでない人はどんなことがこの本の中に、うん、ピケティの本にピケティ、そうね、書いてあるのかと非常に興味を持っていると思います。それはね、だから格差っていうのはね、さっき石田さん言ったみたいに選挙でもすごい話題になるし、いろいろ言われてるじゃないですかね、それはみんな格差の問題がこのピケティの本に書いてあるということで関心を持つ人多いと思うんだよね、うんうんうん、今日はまずね、その格差、そのピケティの言う格差っていうのはどういうもので、それが日本とこうどういう関係があるかということをね、から入りたいと思うんですね、うん、でまず最初にさっきその石田さんの言ったような、そのアベノミクスで格差が拡大していると、これは間違いなく起きていると思うんですよね、と、はい、いうのはアベノミクスでその一番はほぼ唯一の政策は日銀の量的緩和なわけだけど、なんていうかな、間接的な結果として、まあ、円が安くなってドルが高くなっちゃって、うん、まあ、この2年ぐらいで4割ぐらいね上がったと。でこれはその日経平均に出てくるようなね、東証一部上場の企業にとってはいいことなわけですね、要するに輸出がどんどんこう楽になると、うん、
ところが輸入品の価格が上がるわけですね、ドルが上がるわけだから、でそっちはまあその東証一部なんか出てこないその居酒屋とかね100円ショップとか、そういうこう中小の零細企業はこう輸入品のコストがものすごく上がってくるわけね。それから一番大きいのは電力ですよね、そのこういう状況悪い時に民主党が原発を勝手に止めちゃったおかげで、そのLNG の輸入がねドーンと増えたと。でしかもただでさえ増えたところに円安ドル高でその輸入額が増えたと、貿易赤字がずっと、それで貿易赤字にね、その円安なのに貿易赤字になるというよくわからないことが起きちゃってるわけね。確かに面白いね、非常に問題ですね。でその結果、つまり東証一部上場のような企業はアベノミクスの恩恵は受けたんだけど、その居酒屋とか牛丼屋とかそういう100円ショップとかそういうところはそのむしろ損してるわけね、あの円安でね、つまりそういうところ損してるってことは、そういう牛丼屋に勤めてるそのお兄ちゃんたちもですね、その時給800円なのにこう上げてくんないとかね、からまあ下手するとこうお店ね閉めてブラック企業とか言われて閉めてなんか首切られるとか、その貧しい人はますます貧しくなって、外食関係、財界の系のねそういう大手企業はこう儲かるというね、そういう意味でも格差はね明らかに開いてるわけね。輸出関連のまあいわゆる経営団体にこう入ってるような、そうそう企業ばかりがこう恩恵を受けて、なんということになりますけれども、そのピケティの方に書いてある格差っていうのは、日本とは違う欧米の格差の話を書いてると思うんですけども、そのピケティはまあその欧米のねその格差、何が一番問題だとか、そのどうしてこんなふうにねこう格差が出てきたのか、本来その資本主義っていうのは、まあ、安倍首相が言ってるのはトリクルダウンみたいにして、儲けてる上部構造と、まあ、上の方の企業が恩恵を下がこう自然に受けると、それで格差がこう均衡化するっていう、そうそうそう本来はね、ところが、まあ、今まさに今ね石田さんが言った話がこのピケティの本の中心テーマなんですね、っていうのは要するにその資本主義っていうか、まあ、その市場経済の下では、要するにその資本家になりたかったら なれるし、労働者になろうと思ったらなるわけだから、要するに資本家がどんどん儲かるんだったら、みんな資本家になるじゃん、ね、お金さえお金まあ借りてくれば資本家になれるわけだから、そうすると労働者より資本家が儲かるんだったらみんな資本家になるから、ね、資本家がこう儲かったらいわゆる収穫低減ってことが起こって資本家の儲けはちょっと減ってきますよねとね、で労働者が相対的にこう少なくなったら賃金上がりますよね、まあ、大工と医者の関係みたいな、そう要するに市場経済ではそういうこう生産要素のそういうまあいわゆる収益率っていうかね、その要素価格っていうんですけど、そういうものがこう均等化するっていうことがまあ常識的に分かるわけね、だから平等化するはずなんですよ、市場経済って。でそれは我々もねその大学でそういうふうにみんな教わってくるわけ、ところがそうなってないということがこのピケティの一番根本的なこう問題提起なのね。最初のねあの図をちょっと見せた、あの U 字型カーブのね、これがこのピケティのこの21世紀の資本の中で出てくる有名な図なんですけど、これはね、所得のイネクオリティだから所得の不平等性ですね、所得の不平等性の物差しで、これはですね上位10分の1の人の、GDP に占めるシェアがどれぐらいかっていうことを見てるわけね、例えば1900年、 20世紀の最初の年には、アメリカでは上位10分の1の人の所得は GDP の 40% もあったわけ、ね、ヨーロッパでは 45% 以上あったわけ、ここ120年ぐらいの10年ぐらいの、ね、そうそうそう、はい、それがどんどんこう下がってきたわけですよ、ね、1970年80年には3割切ってるわけ ですね。つまり我々がまあ教わってきたのはこういう話で、つまり資本主義が発達するとね、そういうふうにこういろんな人がこう機会均等になってこういう金儲けたい人は
才能があったらね、いくらでも新しいビジネスを起こしてその豊かになれるから、その昔はこう貴族とね、こう百姓っていうふうにこう民族、身分差別があったけど、それが誰でもね、こう同じようにこう豊かになれるというのがまあ資本主義の夢だったわけでしょ。で、1970年頃まではそういうふうに平等化の傾向があったわけで、まあ、それはずっとね、その市場経済発達したらみんなが平等になるんだっていうふうにこう教わってたわけよね、うん、ところがちょっともう一度見せてね、1970年代頃から逆転するわけですよ、うん、ね、見事に、うん、上位 10% の人の所得が、はい、アメリカの場合はこれで見るともう 50% に近くなってるわけ、うん、で上位 1% の人はですね 20% ぐらい取るようになってるわけ、うん、わずか 1% の人がね、上の国民所得の 20% を取ると、うんうん、いう非常にこう極端なね所得格差ができてる、これ何なのっていうことがこのピケティの本の最大のテーマで、これがそのベストセラーになった原因なのね。アメリカはまさにものすごいこう不平等がひどくなって、ね、ウォールストリートでね、こうデモが起きたり、そのあのデモの、あの起こった後に英訳が出た、それでものすごいこうね、こうヒットして、それでこうピケティがね、あのアメリカに来るともうすごい、もうなんかロックスターみたいなね、もうグルーピーが集まって、ね、すごいこう盛り上がっちゃったわけで、そのじゃあ日本とさっきの図見せてね、日本のそのこれアメリカとヨーロッパはね、あの確かにこうなってるわけで、ヨーロッパはアメリカほどひどくはないんだけど、上位 10% の人が 35% ぐらいにはなってるわけね。ところが日本はね、ちょっとここには日本はあの出てないんだけども、日本はこれほどひどくなってないわけ、うん、で分布としてはヨーロッパに近いんだけれども、はい、実はねトップ 10% の人の所得がもう全然一桁低いわけですよ、ね、うん、だいたいのトップ 1% で年収3300万とか、うん、もう全然低いわけ、うん、だから実は不平等性というのはアメリカやヨーロッパに比べると日本はこのトップの人のね格差っていうのはそれほど大きくないわけ、うんうん、ところが問題は日本の場合はそのいわゆる非正社員って言われるね、非正規労働者って言われる人たちが今4割近くなっちゃってるわけね、うん、その人たちの給料っていうのは大体正社員の半分ぐらいしかないわけですよね、うん、でそれが4割に近づいてきて、その要するに下の方の人たちね、その貧困層がどんどん増えてる、うん、だから年収でいうと年収200万以下の人がね、うん、今もう 25% 超えてるわけ、うんうん、これはね、あのその要するに所得格差っていうのを漠然と見ると日本はそれほど開いてないんだけど、うん、その下の方の、うん、その年収200万以下の人々の比率っていうのはかなり顕著に増えてるわけね、うん、つまりねアメリカとヨーロッパとかなりこう違う形の格差が起こってるわけね、うん、それは主としてやっぱり雇用の構造が特殊なことから起きちゃってるわけね、うん、だからあの日本はっきり言ってね、日本で今起こってる格差を考える上では、うん、あんまりピケティの本はね、うん、ちょっと役に立たないかな。いやいや、そんなこと言ってもあれなんですけど、うん、いや、そういうふうに言うとちょっとね僕の本の宣伝にならないんだけどあのちょっとね、ちょっとそれは日本の話は置いといて、ピケティがどういうふうにこの格差の問題を、うん、もそもそもそ の, ピあ の, あの視聴者の人がですね、はい、そのピケティっていう人自体はあんまりよく知らないかもしれないんですけども、はいはい、あ、そうか、ちょっと説明しとこうか、はい、ピケティっていうのはあのパリスクールエコノミクスっていうね、はい、まあ、パリので新しくできたその経済専門の大学、大学院大学ですね、はい、でそこにあのまだ10年ぐらい前かな、あ の, の教授になって、まだ43ぐらい若いですけども、元は MIT のね、あの准教授もやってたりして、あのアカデミックのキャリアはねちゃんとした人で、あのただフランス社会党の顧問なんですね。でこれがこの本の面白いところでね、つまり今まではこんなこうの経済学やったりこうそういう統計データ集めたりするのはまあ、どっちかというとそのまあ保守的なというかね、そのまあ資本主義擁護する側の経済学者がやってた方で、そのそういう社会党とかほらそういう人たちはまああまりそうい う, こう数字強くなくてね、もう日本 の, あの民主党みたいに何とか漠然と格差形式からね、語るみたいな感じですね。このね、やっぱりピケティの面白いところは社会党のブレーンがもう膨大な図を、あの表やら図を出してですね、データをしかも自分で調べてね、
その資本主義の下で不平等が拡大してるんだということをちゃんとね説得的にこう証明したということにあるわけね。でそのちょっとここから先は非常に難しいんですけど、そこに行くんですかもう、じゃあ何いやそれですね、うん、ピケティがその、うん、まあ、資本論、最初に池田さんが冒頭にですね、うん、この資本論とは違うと、はいはい、のマルクスの、うん、まあ、日本ではそのマルクスアレルギーみたいなんですね、うん、共産主義アレルギーみたいなのあるじゃないですか。 そうね、うん、それでまあそのそういった側面からこの本に対してちょっと手を伸ばしかねてる人がいると思うんですけど、ね、いると思うね、ピケティは、まあ、さっきおっしゃったようにフランス社会党のブレーンなんですけれども、うん、そういうこうマルクス主義とかですね、うん、共産主義っていうこう立ち位置からこの本を書いたとか、そういうふうに思っている人もいるんじゃないかと思うんですが、まあやっぱり左翼的な立場ははっきりありますよね、うん、それはやっぱり社会党的な立場、うん、でそれはあの英米型の、まあ、いわゆるその新自由主義と言われるようなね、うんうん、ああいうものがやっぱりここ20年ぐらい大流行だったわけですよね、うんうん、でそれは経済学がそうだったっていうだけじゃなくて政策的にもね、日本で今は小泉政権みたいな、ああいうのがやっぱり人気だったわけでしょ、うん、でそういうでいわゆるその新自由主義というか、あるいはまあ、あの新自由主義って言葉は日本独特で、まあ、保守革命という言い方をね、うん、することが多いわけだけども、レーガンミックスとかサッチャー、サッチャー、レーガン以降のね、はい、ああいうのは経済学的にすごい分かりやすいわけ。さっきのその70年代からギュッとこうカーブを描いて U 字型がこう伸びているのと、はいはい、その政策ですね、うん、その資本主義がこう行き詰まってきたから、あ、政策的にその資本主義がグローバル化して、うん、こうもう一度息を吹き返そうと、うんうん、そういう、まあ、ムーブメントが世界的に起きたわけですけれども、うん、それとあの U 字型のカーブはどこか関係があるんですか。それはね、このピケティの本の一つのテーマなんですね、うん、要するにその資本主義で格差が開いたというのが、そのサッチャー・レーガン以後のね、うん、ああいうこういわゆる新自由主義で格差が拡大したんだみたいなね言い方をする人いるでしょ、うん、じゃあそれが本当にそう言えるのかということがこの本の中心テーマなんですね、うん、つまり資本主義がどんどんあの徹底すると格差が拡大するのか、うん、ね、でこれはね結論を簡単に言うと格差が拡大するというのがね、うん、そのピケティの考え方で、こういう意味ではね日本の左翼の人たちにもねちょっとあの割とヒントになる、使いやすいというかねあの割と典型的なね、うん、階級格差論に近いわけ、うん、なるほど、うん、それとマルクスはあんまり関係ない、うん、あのマルクスとはほとんど関係ない、うん、はっきり言ってほとんどちゃんと読んでない、うん、で実はちょっと近いところあってね、うん、それはマルクスは資本論の第一巻の最後でね、うん、この労働者がどんどん窮乏化して、で資本家がこう独占して利潤をねこう上げて、で最後にこう労働者がその最後の鐘が鳴ってこう革命を起こして収奪者を収奪するっていう有名な話があるんだけど、それとちょっと似たような感じは書いてるんだけど、実はマルクス自身はそのなんで格差が拡大するかってことを全然説明できてないわけ、うん、資本論は実は第3巻のところでは利潤率の低下法則とか言って、要するに利潤率が低下するっていうって、それは話が逆さまで、利潤率が低下するんだったら労働者はね相対的には豊かになるわけだから格差縮小するでしょ、うん、まあはっきり言ってマルクスもちゃんと説明はできてないわけ、うんうん、でピケティもそのマルクス その第1巻の方で言ったような窮乏化って話はしてるんだけど、でもねその論理は全く違うんですよ、うん、まあ、これはねもうここから先の話はものすごく難しいので、あのもうちょっとね見てる人はここから先はちょっと退屈するかもしれないけど、あのもうこの辺でやめてもいいですけど、あの経済学とかねちゃんとこう勉強したいという人はちょっと聞いてくださいね。でピケティがそのこの本の中で、僕のこの本のね表紙にも書いてある R が G より大きいという不等式、これはよく出てくるんですね。でこれいろんなやり方を教えてね、資本主義の根本的不等式とか、根本的な格差拡大の力とか、中心的矛盾とか、いろんなちょっとバラバラな呼び方をしてるんだけど、まあ僕は一応根本的矛盾と書きましたけど、まあ中心的矛盾というふうに言った方がよかったかな。まああのどっちにしてもね、この R が G より大きいというのがこの本の中で一番重要で、彼が結論部分でまあもうこれが分かったらこの本はあの十分ですみたいなことを言ってるわけね。でこの R が自由領域ってどういうことかというと、 R はこの資本収益率、要するにまあ例えば
普通の株式でいうと ROE みたいなね、あの株主本利益率みたいなもんですね。で実はこの R っていうのは何かっていうのはまた大問題なんだけど、もっと分かりやすく言うと金利、あるいは不動産でいうと賃貸料、ね、不動所得みたいな、不動所得だ、まあ大体ね、典型的に不動産を考えればいいと思うんだけど、不動産の例えば土地をね貸して、例えばこのビルを僕らがねこう借りて毎月家賃払ったでしょ。でその家賃の不動産価格に対する比率みたいな、そんな感じ、それがあるんですね。それからこの G っていうのは成長率、これはまあ誰でも分かるね、普通の成長率で、そのピケティが言うのはこの資本収益率が常に G より大きいという法則が資本主義では成立していると。これどういうことかというと、要するに成長率っていうのはまあ例えば毎年まあ 1% ぐらいね、日本を成長率するでしょ。それに対してその資本収益率が 1% だったら、つまり資本家も労働者も同じようになんていうか豊かになるでしょ。ところが成長率が 1% で資本収益率が 2% だと、世間一般よりは資本家だけが 2% 豊かになっていく。でどんどん資本家が豊かになっていくということで、さっきの U 字型カーブのね、こう右側みたいにこうその資本所得の不平等が拡大していくと。でこの不等式がもし成立するんだったら、そういうことは言える可能性がある。これはまあ大体わかるでしょ、はい、つまりこれはまあある意味簡単なことを言ってるわけで、その世間一般の豊かになる率が G だとすると、資本家の儲けが R なんだから、資本家の儲けの方が大きいと資本家がどんどん儲かる、労働者はまあ成長率分ぐらいは儲かるけど資本家ほどは儲からないということで価格差が出てきます、というのがね、このピケティの、まあ彼が過去200年ぐらいね、そのアメリカとかヨーロッパの税務資料をね調べた結果として明らかにした話なんね。ここがねこの本の一番大事なところで、さっきのちょっとねデータをもって見せてほしいんだけど、要するにね、今までの経済学の普通 の, こういう統計的な研究はね、この1930年頃特に戦後ですね、1945年頃から1970年頃までを見てるわけ。つまりその頃だけを見ると、その全体としてこう平等になってるように見えるわけね。ところがこのピケティの本の大事なところは、実はその真ん中のこの U 字型カーブのね、この下がってるところはこの100年間の中では例外なんだっていうわけよ、でこの70年代以降の所得が上位 10% の人の所得が 40% 超えるようなね、こういう非常にこう不平等化する状態の方が資本主義のこうノーマルなね状態なんだということが彼の中心的な主張なんだけど、さてこれどうですかねと、要するにこれトータルで見ると下がってる時期が半分で上がってる時期が半分なんだから、どっちが法則でどっちが例外なのかねというのはね、やや話に無理があるように思うわけね、でもう一つはこのね、根本的矛盾というふうに、あるいは中心的矛盾というふうに彼が言ってるこの式が、じゃあ理論的にね、このこういうことが必然的に出てくるということであれば、まあそれなりに分かるんだけど、実は彼自身が、いや理論的にはこれ根拠ないんですと言っちゃってるわけね。理論的にはむしろね、 R は G になるんですよ。でこれちょっと後から必要なら説明しますけど、要するに実はこの資本収益率と成長率ってのはね、長期的には等しくなるっていうのが、その我々が大学で教わる経済学なのね。つまりざっくり言うと、さっきみたいに資本家も労働者も同じように儲けるようになるところで経済はこう均衡状態になるっていうふうに、もう大体ざっくり言うと教わるわけね。それがそうならないということをピケティはあれだけね膨大な資料を集めて言ってるわけよ。さあそれは本当なのかねと。現象があって理論はまあ後からくっついてくるにしても、理論がないの、現象を見たら分析すればこうなってると、ただそれは単なる100年間のスパンでしかないので、その何だろう、説得力のあるデータの蓄積があるのかどうかっていうことですよね、そうなの、それでね、
まあ、あの経済学者があのいろんな この問題について論評しているのを見るとある時に、ね、あのシカゴ大学かなんかでね、このピケティのこの本についての会議が開かれたんだけど、このねそのピケティの結論にあなたは賛成ですか反対ですかってやったらなんと9割が反対なんだね、うん、つまりね要するにやっぱりその、まあ、まずデータに無理があると、うん、ね、それから理論的説明がないと。データに無理があるんですか。だってさっき今見たらあるじゃん、半分下がって半分上がってるわけだから。でもあれはこうちゃんとあの主要各国の税務状況をこう精査して、うん、そういうグラフにしたわけですよね、うん、ピケティは。つまりね、例えばあのずっと上がってる中である時期だけポコッと下がってでもトレンドに戻ったっていうグラフが書けてればまだいいんだけど、かなり大きく下がって大きく戻ってるでしょ、うんうんうん、あれをね、その上がってる方がルールで下がってる方が例外だっていうのは、あのピケティはその戦争がね一つ、そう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 、そこはそこはね彼の説明なわけね、はい、でこれはまあ実はもうちょっと、うん、丁寧に言うと過去200年ぐらいのデータはあの国によって違うんですね。あのフランスなんかはね、フランス革命の後ね非常に統計が整備されて、だから1800年ぐらいからこうあるんだけど、アメリカなんか州ごとにこうバラバラだからね、必ずしもなかったりするわけね。そうするとそのまあ200年ぐらい取ってみるとこう全体としてはね資本家が儲かっていて、そのさっきのちょっともう一遍さっきの見てください、その第一次大戦以降だけ下がってるというふうに見えなくもないわけで、じゃあなんでこのね第一次大戦以降下がったのかと、これは一つの理由は要するに戦争で資本が破壊されてね、それから実はもっと大きいのはね、そのイギリスとかフランスとかはね植民地を失ったんです ね、 なるほどね、あれによってガサッとねその資本家の儲けがなくなったと、だからそっちが例外なんですよというのが彼の理屈なんですけど、うん、なるほどそうかなっていう気もするんだけど、それにしてはちょっとね、その下がった分と上がった分がほぼ同じぐらい大きいでしょ、どっちが例外なのかなっていうのはこのデータからだけではちょっと難しいのかな、スパンが短いし、うん、その地域が限定されすぎてるっていうのもあるし、うん、そうそうそう、それがいいポイントなのね、要するにアメリカとヨーロッパでは割とねああいうふうにこう20世紀後半以降ガーッと上がってるって見えるんだけど、実は他の地域と合わせてみると必ずしもそういうふうになってなくて、まあ日本なんかはね、その要するにもともとがあのそんなにこう格差があのなかったわけだけど、その20世紀後半もねそれほど急に開いてないわけですよね。だからやっぱり地域によってかなり違うわけですよ、うん、だからあんまりね資本主義の一般的法則というふうにこう言えるのかなということがもう一つのポイントなのね。これはまあそのね汗もぐるとかね、そういう専門、まあ、まさにピキッと同じ分野の専門家が激しく批判してるのは、その資本主義の一般法則っていうのはちょっとこう古いんじゃないのと、なんかねマルクスみたいでっていうことで、マルクスとピケティちょっと話を無理やりとつなぐんですけど、実はなんとその来週ですね、12月19日にこのマルクスの本を私が出すんです。1週間置いて面だけ出てるとかマルクスの顔、そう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 、これはね元はねこのマルクスの顔全体の写真をね使ってたんだけど、ちょっとあの顔が出てくるとまあまたああいう本かっていう感じになっちゃうと思うんで、もうマルクスはあんまりこうねあのいい印象持たれてないからあのもうマルクスというタイトルもねあのサブタイトルにこう落としちゃったんだけど、中身はマルクスのものなのね、うん、でこれ別に1週間置いて出るのは僕がそんな1週間で書いたわけじゃなくて、実はこの本の中身はもう半年ぐらい前にね書いてたんだけど、まあ、ちょっとマルクスってちょっと売れないかなとかってこう弱気になったところに、そのピケティがさ、うん、すごいベストセラーだったから、ちょっとそれに便乗してね、うん、ピケティを書き足して出そうということで、だこの本の中でね、そうですね、一章の半分ぐらいピケティの話もしてある。でこっちのピケティ本はねもう本当に誰でも分かるようにあの60分もかかんないと思う、30分もあれば読めると思うんですけど、そういうふうにこう超簡単に書いてあるんですけど、実はここで分かりにくい話がかなり落としちゃったのね。でその分かりにくい話をこっちの方の本で説明をしてるんですよ。でこれちょっと真面目に言うとね、マルクスとピケティがどういうところで共通していてどこが違うかということを書いてるんだけど、まあはっきり言って
まあ、ピケティはマルクスをちゃんと読んでないから全然違うと言った方がいいんですね。なるほど。ただし僕はね、一つだけピケティとマルクスに非常に本質的な類似があると思うわけ。それはちょっと実はこの本書いてから最近気がついたんだけど、そのね、アスメグルのね、その論文を読んで気がついたんだけど、実はね、この両方ともね、資本主義が問題なんだって考えてるわけよ、うん、ね。つまりもう資本主義って言葉自体がね、ややこうなんていうか、もうアウトオブデートな感じあるでしょ。昔はほら資本主義を打倒して社会主義ってあったけど、もう社会主義が打倒されちゃったから、資本主義ってあんまりこうほらなんか特別意識しないじゃん。世の中当たり前資本主義じゃないんだからさ、まあ中国別にしたらね、資本主義って言葉をあんまりこう意識しないでしょ。ところがこのピケティもマルクスも共通していることは、資本主義っていうものをが問題なんだって考えてるわけね。それがその必ずしも正しくないんだと。でまあ、マルクスはご存じのようにね、資本主義を打倒して社会主義っていうことは実は言ってなくて、あの、まあ、共産主義とかあるいはまあ自由の国っていう言い方をしてるんだけど、ピケティはね、実は結論として言えば資本主義しかないと言ってるわけですよ。資本主義っていうのはもう市場経済っていうのはよくできた仕組みでね、それ以外のやり方でこの大きな経済をねこう運営することはできないというふうに言ってるんだけど、でもね、よく考えると両方ともその資本主義というシステムを問題にしていて、その例えばね、市場経済っていうふうに、あの経済学者はどっちかというとね、市場経済って言いたいわけですよ。それはさっき言ったように資本家と労働者っていうのは、あの普通の経済学では分かれてないわけね。誰でもその石田さんでも金さえ借りれば資本家になれるわけだ、僕でもね、こうやってほらこんな小さい会社でも、あの僕はお金借り自己資金だけだけど、それでもね、こんな小さい会社生産手段を持ってれば資本家、そう資本家になれるわけだから、うん、資本主義ってなんかややオールドファッションなあの感じか話かなっていうふうにこうみんな思ってると思うね、うんうんうん、ところが実はピケティはまさにさっきのね、その資本収益と成長率の関係を考えて、うんうん、資本家と労働者の格差って考えてるね、うん、階級的な感じ、ね、そうそう、まさに社会主導なんですよ、うんうん、フランスの、うん、逆に言うとね、その、うん、要するに左翼の人たちが、うん、その英米的なね、さっきの保守革命で、まあ、要するに労働者も資本家もそんなもんないでしょうとね、みんなこう自由経済なんだから、うん、あなたもさ、その格差が悔しかったらね、自分で金借りて資本家やればいいじゃないかとね、そんな資本主義はけしからんとかってのは、そう、まあ、なんかそんな発想がもう古いというふうにこう思われてたのに対して、いや、やっぱり資本家と労働者の差は大きいんだと、ね、まさにその R と G の差がどんどん開いてるんだと。つまりこれはある種のこう階級闘争士官に近いところに、格差が固定化され、資本家というこうヒエラルキーというか、そこが固定化されてしまうという、うん、ということをね、ピケティはそれをほら、そんなこう日本のさ民主党みたいなあんな適当な話じゃなくて、ちゃんとね、膨大なデータをもとに格差が開いてるっていうことをこう証明したわけですよ。これがね、僕すごいと思うわけ。つまりね、このまあ歴史的な流れから言うと、70年代以降ね、やっぱりその保守革命の方が理屈はこう分かりやすいわけよね。その市場経済でみんなが自由にね、経済活動をやって、能力のある人は買って、劣った人は貧乏になると、それは自己責任ですよと、すごい単純で分かりやすい理屈じゃん、うん、ところが左翼の方はさ、なんか分かりにくいでしょ。なんかちょっとかわいそうな人いるから所得を分配してあげなさいとかさ、まあ、そうですね、その、ね、その例えばライシなんかは、ロバート・ライシなんかは要するにこう暴走する資本主義っていう、まあ、そこにも資本主義みたいな言葉が出てくるんですけど、まあ、民主主義っていう、 こう格差をこう是正する政治制度みたいなものとか、その民主主義的なこう考え方、そういうものがあればこう固定化され、まあ、ヒエラルキーも固定化されないし、流動的になるっていう、ようそこがこう欠落してるから、資本だけが暴走してしまうみたいなことを言ってますけども、そうね、その、まあ、ヨーロッパ的な、ね、あのピケティはまあ社民みたいな、まあ、例えばこうフランスとか、あの辺の社会民主主義みたいなのは、うん、まあ、マルクスの系譜も踏まえつつ、うん、市場主義原理をこう導入して、ね、その民主主義と資本主義をこううまく共存しながら、うん、あのお互いをこう牽制しつつ
こう共にこう手を取り合ってこう発展していくみたいな話がうまくいかなくなってるっていうことなんでしょうかね。あのね、さっき岸田さんが言ったそのロバート・ライシュみたいなそのアメリカの民主党ですよね、はい、そのアメリカの、まあ、左翼とは言わないかもしれないけど、まあ、いわゆるリベラルの人たちね、うんうん、ああいう人たちもやっぱりその保守革命で、まあ、かなりちょっとなんていうかなこう旗色悪くなって、それに対してこう民主党としてのそのリベラルとしての理論武装を図ったわけね。それがまあ、まあ、ラッシュの方は典型なんだけど、あれはまあ要するにグローバリゼーションでほっといたら格差どんどん拡大しますよ、うん、まさにこうねその上 1% の人が GDP の 23% を取るっていう、まさにラッシュが最初にねそれを指摘した話なわけですよね。これは資本主義がほっといたらそうなりますよとね、要するに資本主義社会全体としては実は平等化してるね。これが極めて大事なことなんですけど、世界全体を見ると、例えばあの1日1ドル以下で暮らす最貧困層と言われるのはものすごく減ったわけね。昔は中国にもうそれが10億人ぐらいいたわけだけど、それがどんどん減ってきたと。で、要するに一番貧困の貧困層の人たちはその工業化してね、こう豊かになって1日1ドルで暮らした人が1日10ドル20ドルでね豊かになってきた。グローバルで見るとそう明らかに豊かしてるわけですね。だからさっきのね、その資本主義でみんなが機会均等になったら平等になるって理屈は実は世界全体を見ると成り立ってるんですよ、ね、ところがアメリカだけで見るとアメリカ の, その製造業の労働者っていうのが中国の10倍ぐらい賃金もらってたら、それはやっぱり中国で現地生産したら、ね、アメリカの労働者の雇用は失われますよねと。そうすると中国、つまり世界全体は豊かになるんだけど、しかも平等化するんだけど、アメリカだけで見るとそのブルーカー、ね、下合わせになる、下がどんどん中国にこう、ね、近づいていくはいはい、はい、という話がまさに90年代ね、アメリカで大変深刻な問題だって言われたわけ。今日本で起こってるのはもう全くそれと同じこと、その10年遅れで日本に来てるっていうことですよね、うん、はい、それはねもうある意味だけどそれは間違いなく起こってる、それはまあピケティはね、うんうん、この本の中で言ってるわけで、グローバリズムが進んでいく、国境をこう越えて資本が移動して、うん、あの労働もあの生産拠点も国境を越えていくと、努力の確保もね、うん、そうすると世界はこう均一化してあの豊かになっていくけれども、うん、今までこう既得権益的に先進国だということだけであの、まあ、先取りしてた、うん、そういう人たちの労働者階級もどんどん下合わせになってきてるっていう、うん、そういうことが起きていますよね、うん、それをこう嘆いていても世界がみんなで豊かになってるんだからいいじゃないかっていうふうな感じ、うん、考え方にもなかなかなれないと。でもさ、やっぱりそれを逆転させようっていうことは言えないでしょ、うん、こうね、例えば保護貿易にしてさ、ね、もう中国で生産的なのにしようとかさ、やっぱそれ植民地にするとかね、それはもうね、うん、ありえないわけだから、うん、まあピケティもね、この本の中で言ってるのは、要するにそのグローバリゼーションっていうのはね、それは前止めるべきでもないし、止めることもできないでしょと、うん、でほっといたらね、グローバリゼーションでどんどん格差大きくなりますよと、ね、そうするとほら結構ヨーロッパなんかほらその極右のね、うん、フランスなんかあのルペンとかさおかしな人たちが出てきてさ、はいはい、ね、移民排斥するとかさ、うん、ね、そのなんか海外生産禁止するとかさ、アメリカでもね、うん、禁止する、保護主義が出てるでしょ、うん、ああいうのがほっといたらね、格差がどんどん開いて、そういうそのルペンみたいなやつ、あれ一遍ね大統領選挙で予備選挙でとあの第2位になっちゃったりしてね、みんな慌てたわけだけど、要するにヨーロッパなんかはやっぱりね、そういうナショナリズムももっと強いわけですよ、うん、で下手をするとそういうナショナリズムとかね、保護主義とかそういうものにこう力を与えてしまう恐れがあると、うん、ナチズムのね最大みたいな、それもそうだよね、全体主義みたいな、だからね、うん、あのピケティ自身はね、まあはっきり言って資本主義者ですよ、うん、資本主義を守るためにこれ以上格差が開くと政治的に資本主義は持たなくなると。だからもうほらフランスなんてまあしょっちゅう革命が起きてる国だからさ、ね、あのフランス革命だってさ、ね、ああいうことがさ、フランスではやっぱりね、ああいうことがこう起こるっていう話がこうリアリティを持つわけよ、ついこの間までね、そうそう、まあ、で68年前ね、ああいうこと起きてるわけだから、だから要するにそういうことが起きるともうね、ろくなことにならないわけで、それはやっぱりね、格差が開くっていうことがああいう革命が起きる一番大きな原因なわけだから、それはねやっぱり避けなきゃいかんと、うん、いうことがね彼の非常に大きなモチベーションなんですね、うん、なるほど、うんうん、まあそれで、池田さんはその2冊こう、うん、まあ
立て続けにこう上司されたわけなんですけれども、はい、あのこちらの厚い方の、ね、はい、このね、マルクスの本は、うん、あの今のピケティの話も、まあ、ちょっと書いてあるんだけど、もあメインはもちろんマルクスなんですね。で、まあ、これは資本主義の正体というふうにあえてあの名前を付けたんですけども、これどういうことかと言いますと、要するにね、資本主義って今までなんとなくその、まあ、ピケティもそうなんだけど、こう市場経済とあまりこう区別せずにね、こう使ってると思うんですね。ところが実はマルクスっていうのはあの資本主義って言葉は実は使ってないですね。あのカピタリスムスって言葉を初めて使ったのは20世紀にゾンバルとかウェーバーとか使ったんですけど、でもね、やっぱりさっき申し上げたように資本主義、あるいはまあ彼はあの資本主義的生産様式っていう言い方をしてるんだけど、まあ市民社会っていう言い方もして、あるいはブルジョア社会とも呼ばれるんですね。まあ市民社会って言うんだけど、つまりその資本主義というものがこう普通のね市場経済とは違って、資本家と労働者のこう階級対立を生むんだよということを初めて指摘したのはマルクスだね。でそういう意味ではそのイメージはピケティも受け継いでるわけですよ。でこれがね、日本人にとって一番分かりにくいところなんですね。分かりにくいですね。日本人にはあんまりそういう階級対立ってないじゃん、うんうん、例えばイギリスで言うと保守党と労働っていうのはものすごいはっきりしてるわけね。あれはもう保守党は資本家の党で、社会ですからね、労働党は労働者の党、非常にもう最初からはっきりしてるわけ ね。アメリカもややそれに近くて、共和党と民主党っていうのはね、その民主党は割とマイノリティのね、その労働組合の党で、共和党は白人の党っていうのがあるでしょ。日本人はほらそれはないから、うん、ないですね、なんかちょっと分かりにくいでしょ、うん、分かりにくいですね。でもね、やっぱりピケティもマルクスもその資本主義というのが最初からそういうなんていうか、ある種のこう格差をね内蔵してるということをね、こうじゃあ放っておくと格差社会に、まあまあ経済的格差がどんどんこう開いていくと、それは何か別の形でこう是正しないと均衡が破れてしまって、社会が非常に不安定になるよということは、まあマルクスも言ってるし、ピケティも言ってるわけですね。でまあ、強いて言うと、まあ、ピケティよりもマルクスの方がはるかに高度な難しいことを言ってるのね、うん、っていうのはピケティはもうさっきのように単純に資本蓄積で格差を拡大するっていうふうに言ってるんだけれども、まあ、それはちょっと本当かなっていうところあるんだけど、マルクスはね実はもっと難しいことを言ってるわけね。要するにその資本主義っていうのが単なるこう市場経済とは違うんですよと。つまり市場経済っていうのは等価交換でしょ。要するに100円玉出して100円のおにぎり買うっていうのは100円のものと100円のものを交換してるだけじゃん。そこからその不等価交換が出てくるわけね、うん、つまり資本家は利潤を上げるということが出てくる。それは一体どうやって出てくるのかと、うんうん、ちょっと難しい話はちょっと省いて、ま、あの結論だけ言うとね、それは基本的に資本家がその生産手段を、ね、自分で持ってるからなと、独占してるってことです ね。つまり例えばあの僕がね石田さんとこう契約結んで、僕と石田さんが全く同格のね市民だったら、その例えばあの一緒に仕事やって儲けたら半分ずつにしようっていうね、していくら儲かっても半分ずつっていう、まあそれは普通のね対等な市民同士の契約なんだけど、僕が例えば大企業の経営者で石田さんが労働者だったらね、石田さんの企業がどんと儲かったら、企業の経営者と石田さんがこの山分けするってことにならない。企業は儲かっても赤字になっても石田さんの給料は同じでしょ、うん、で資本家は儲かったらドーンと全部取るし、損赤字になってもあの損したから給料払えないっていうふうには言わないでしょ、うん、つまり儲けも損も資本家が取るわけ。出版社のあれと一緒ですよね、こう印税みたいなリスクは取るけど、そうだね、うん、で儲かったらまあそうそうそう、儲けも損も、うん、あの出版社が取るわけだからね、著者と出版社の関係も同じだよね、うん、著者はもう何本儲かっても印税 15% とかにしてくれないわけですよね、うん、それはもう著者とか労働者の儲けはもう一定で、資本家側が儲けも損も取るわけですよ、うん、ね、うん、だからさっきの不平等が起こるわけ、うん、これ分かりやすいでしょ。分かりやすいですね。これは実はね、マルクスが最初にね、うん、指摘してるわけ。まあ売れない本を落下に出してると潰れちゃう、ね、そうそうそう。でそれは資本家がリスク取ってるわけ、はい、ね、労働者は労働してるんだけど、うん、資本家はリスクを取ってるわけ、うん、
だから違うんですよね、うん、でそこが、まあ、マルクスの間違いは資本家もなんか労働家施設で説明しようとしたから話ややこしくなるんだけど、うん、資本家は別に労働なんかしてないわけ、うん、資本家はリスク取ってるんですね、うん、リスクだけしか取ってない、博打をやってるわけですよ、ね、だから、ね、まあ、投機というか投資というかそういうもので広くこう株式を公開してそう、それで資金を得てそれでどんどん商売をこう、まあ、借金で回してるものですからね、そうだからね、実は労働者と資本家 のっていうのはその市場経済でなんか資本家にも労働者にもなれるって建前はもちろんなれるけど、うん、さっき最初におっしゃってたよね、うん、でもそれは例えば僕がね、うん、今からソフトバンクみたいな会社をね作ろうってできないでしょ、うんうん、それは建前上は僕がね孫正義さんと対等に やれるかもしれないけど、実際は金がないわけだから、金がない人は労働者になるしかないと、うん、そうするとやっぱりね、金のある人のところには金がどんどん集まるし、うんうん、ない人は、まあ、ずっと労働者やるしかないっていう差はやっぱり自主的にあるわけね、うん、つまりその差が実は資本主義なんであると、つまりお金のある人はお金、そのお金を元手にもっとどんどんね、孫さんみたいにね新しいギャンブルどんどんやってどんどん儲かるじゃん、ない人はまあね、そこそこにそこら辺のね牛丼屋で貧しい生活するというふうにこうどんどん格差が開いていくと、つまりよく言いますよね、お金はお金が好きなんだよって、そうそうそう、お金はお金のところに集まるんだよって言いますもんね、市場経済の下ではみんな建前は平等なんだけど、資本主義の下ではこの働く人と博打打つ人がいるわけですよ、ね、で博打打つ人は儲かった人はものすごくね、儲かって羨ましいなってみんな思うかもしれないけど、まあ、その100倍ぐらいもっと多い、そう失敗した人いっぱいいますね、そうだから日本のね、まあ、あのちょっと税務資料だから問題あるけど、日本の法人のうち7割は赤字なんですね、うん、まあ、これは税金逃れだっていうこともあるんだけど、でも、まあ、ざっくり言って半分儲かって半分損してる、つまりトントンぐらいトータルで見るとね、でそれは儲かってるだけで見るとね、孫さんとか柳井さんとか羨ましいけど、損してる人はみんな夜逃げしたりなんかしてるわけだから、で労働者はさ、どっちもならない、リスクは取らないけど儲けもしないっていうわけね、うん、これ人間にはこう2種類いるんですかね、そのリスクを取る人と、安全にこう安定した生活を送りたいっていう、でまあ、そこをこ うまく調整するのが政治とかそういう民主主義 の、うん、あの役割なのかもしれないんですけど、まあ、最初のまあ話に戻るんですが、うん、今総選挙をやってますけれどもね、はい、日本はその例えばその格差がそんなにこう明確化して目に見える形で、まあ、まだ来てない、うん、はい、でも10年追っかけでアメリカをこう追随しているともししたとするとですね、うん、この後どんどんその富裕層が、うん、富を独占して、今さっき池谷さんおっしゃったように今の貧困層が拡大しているのがどんどんその拡大が急激になっていく、うん、いや僕はその可能性はもう非常に強いと思うね、うん、っていうのは僕はねピケティのこの理論はどっちかというとちょっと疑問があるんだけど、そのさっき の、 そのグローバリゼーションってすごい分かりやすいでしょ、うん、日本人の賃金が中国人に近づいていったら悪いけどその牛丼屋の時給はね上がる材料もないわけよ、ああいうその単純労働者っていうのはどんどん中国に近づいてくる、一番いい例は例えばコールセンターなんてね、今もうどんどん中国に出てくるでしょ、うん、そうすると日本のコールセンターの賃金ってもう絶対上がらないわけよ、要するに中国が主体にいるからそこに張り付いちゃうわけね、中国なんかもうそれこそもう時給100円ぐらいでね、あのコールセンターなんかやってるわけだから、要するにそういうとこにどんどんこう低い方に単純労働者の賃金が近づいていくと、そうするとね、要するにその上の方の人たちは今までのホワイトカラーとかその経営者なんかはね、まあまあ儲かってるとして、そっちの単純労働者がどんどん中国に近づいていくと、やっぱり格差が拡大するっていうことはおそらく避けられないし、逆に言うと格差が縮まる原因がほとんどないんだよね、うん、日本にもそのトレーダーみたいな、まあ、この本にも書いてありますけど、うん、スーパーなんでしたっけ、こうスーパーマネージャーね、マネージャーみたいな生まれてきて、うん、どんどん高級を取るように、うん、ああそれはねあんまりないだろうと、うん、これはねだからピケティもあのここの本で調査してるのはアメリカでね、なんか年収も何十億円とかもうとんでもないこうね、うん、その給料もらってる、しかもサラリーマン経営者でね、もらってるやつでしょ、うんうん、あのルパート・マードックみたいにね、自分で株持ってる人が自分の取り分決めるのは当然なわけ、さっき言ったように資本家ってのはね、そのリスク取ってその分これは俺の分だよって決めるのがあの株主 の、 あの特権だから、
ロバート・モードックはね、自分の、まあ、その息子に相続するのは、まあ、ちょっと、相続ってはまた大事な問題なんだけど、まあ、ちょっと、まあ、あれと分かりきった話だから、ちょっと省くけど、要するに、株主が、資本家が儲かるのは分かるんだけど、そのね、あの、例えば、ウォルト・ディズニーのね、ランディ・マイズナーとかね、そういう、あ、アイズナーとかね、マイケル・アイズナーだ。その、ああいう経営者って、一時期もう二十何億円とかね、年収もらったりして、本当は別にそのアイズナーって全然サラリーマンでさ、リスク取ってないのに。ね、とか、まあ、ストックオプションはあるけど、その、要するにサラリーマンなのに、その、もう普通のね、サラリーマンの1000倍ぐらいのね、年収もらったりしてるわけで、要するにそういう人たちって何を根拠にね、そんなにすごい給料もらってるのかと。それをね、ちゃんとそれを調べてみると、例えば同じような 企業でね、同じような収益を上げてる経営者をね、こう、まあ、経営者なんかね、こう、ヨーロッパと比べてみるわけ。そうするとね、イギリスはね、アメリカにちょっと似てるわけ、そういうすごい、ものすごい儲かってる、あの、高級取るやついるんだけど、フランスなんかあんまりないわけ。で、ドイツなんか全然ないわけね。で、日本はもっとないわけね。つまりね、じゃあそれでね、パフォーマンスと違うかってほとんど違わないわけですよ。やっぱりね、あの英米のあのものすごいこうスーパーマネージャーっていうのはね、ここ1980年代以降ね、起こった非常にこう特殊な状況でね、俺はなんかある種のこうバブルみたいなもんで、全然根拠ないんじゃないのというのがね、ピケティの結論ですね。なるほど。でこの資本主義の正体をテキストにしてですね、はいはい、で1月から、そうだ、その、 あの宣伝もしとかなきゃいけないんだ、池田さんがあの読書塾を、はい、経済塾をやります。1月から3月まで、第1回はこのピケティをやるんですけど、第2回が、1月14日に、ニュースピックスとね共同で、ピケティカンファランスというのをやって、あの水野和夫さんなんかと一緒にこう資本主義とは何かって話をするんですけど、3月までこの資本主義の正体をテキストにして、アゴラ経済塾というのをやります。あの1月14日の、ニュースキュレーションアプリサイトの、ニュースピックスさんとコラボレーションして、青田研究所があのセミナーをやります。これは第2回の、池田信夫の経済塾との第2回と一緒、共催という形ですね。共催です。そのか、あの告知についてはまた追ってですね、アゴラ上に載せると思うのでよろしくお願いします。で、まあね、僕マルクスとピケティのね共通点は、やっぱり資本主義というものを改めて、きちっとね、分析対象にしたことだと思うんですよ。それは市場経済の下ではね、例えばポール・サミュエルソンの有名な言葉あるけど、あなたは市場経済の下では労働者にでも資本家にでもなれるんだと、それはそんなもう資本家と労働者を区別する意味なんかないんだというのが、我々が今学んでる経済学なんだけど、現実の世の中は全然違うでしょ、うんうん、むしろどんどん格差が拡大してる。それはなぜなのかと。で、それはグローバリゼーションの中で見ると、その格差はもうさらにね大きく開いてくる可能性があると。つまりね、そういうその市場経済とは違う意味でのこう資本主義っていうものを考える上でね、そのピケティもマルクスもある意味で市場経済と区別された資本主義という制度、あるいはシステムというものをね、こう考えたという点ではね、非常に重要だと思うし、まあ、今日もあれ時間ないから、まあ、簡単に言うとね、実はこれはこのマルクスの本の大部分の話はね、経済史の話なんですね。実は経済史の中でもね、マルクスの考え方って今注目されてて、これはまあ難しく言うと、ウォーラステン以降のね、世界システム論っていうのがあって、これはまあ、いわばそのマルクス的な図式をグローバルにこう考える話なんですね。で、今まではなんとなく市場経済がこう、そのまま広がって資本主義ができるみたいな思ったかもしれないけど、実は資本主義の歴史をね、見てみると、その元はね、植民支配から起こってるわけね。例えばイギリスがね、産業革命でこうなんかそういう綿工業が発達してとか、うん、もう習うでしょ、あれは全く嘘で、うん、イギリスの資本主義ってはね、その新大陸の奴隷労働でプランテーションでものすごい儲けて、それを元でも元にしてああいう工業化が始まった。イギリスの資本主義の元は実は植民支配なんですね。それマルクスはそんなに言わない。いやいや、もうそれをマルクスがちゃんと言ってるんですか。資本論のね、第25章で、ちゃんとその資本の本源的蓄積っていうのがあってね、そこで
資本主義は、その、全身から、血と油を滴らせてね、登場するんだ。つまり資本主義の原罪としてその植民地史からの収奪っていうのがねあるんだってことを実はマルクスが指摘してるわけですよ。根源的蓄積がそういう非常にこう不平等で、その地域的にこう後進的だと言われてた植民地を収奪することによって、それをこうその根源的蓄積をこうテコにして、あの産業革命なんかを抑えたっていう。産業革命実はその後なんですね。つまり産業革命でみんながこう生産的なことをやった人が儲かるっていうふうに見えるのは、そのだってもうその前の資本がないとね、あんな工場なんか建たないわけでしょ。でそこら辺のこうポットでのおじさんたちがさ、そのあんな工場なんかできないわけ。それは工場を建てるためのものすごいこうお金が有り余った人たちが工場を作るわけ。じゃあその有り余ったお金はどこから出てくるかというと、イギリスだって昔はそのほら大してね豊かな国じゃなかったわけで、その地主ぐらいしかいなかったでしょ。その地主たちが新大陸で当時ほらそのアメリカ大陸が見つかって、まあ、そこはもうねそのほとんど人住んでないところへ、まあ、いち早く行って、でそこでこういろんなほらねこのものをあのこの鉱石ねあの掘り出したり、いろいろプランテーションやったり、アメリカ大陸を100年ぐらいイギリスは自分のものにしたわけね、まあ、独立戦争でねアメリカ独立したけど、それまではイギリスは100年ぐらいね新大陸からもうあらゆるものをこう持ってきたわけですよ、ヨーロッパへね。その血塗られた油と血でまみれた手が なければその資本主義っていうのは生まれなかったっていうことですかね。それはね最近本当に経済学の最先端で、経済史でね最先端で言われてる。だって市場経済が発達したかどうかってことで言えば、中国の方が全然発達するわけ。もう人口も全然多いしね、ヨーロッパ全体合わせてる中国の人口の倍ぐらいあったわけね。でも中国は資本主義は生まれなかった。市場経済はあったんだけど資本主義は生まれなかった。それはなぜかというと植民地から略奪するって発想が全くなかったからね。なるほど、まあ、この、まあ、総選挙があってですね、そのなんだろう、こう日本 の成長率 GDP の伸び率が、はいはい、まあ、マイナス成長だ、また新しい数値が出ましたけれども、その先ほどの R と G の考え方でいくと、うん、成長率は G なわけですよね、うん、それがマイナスってことは、うん、もうどんどんこの各国の不等式が広がっているっていう、ね、うん、意外とねピケティ的な格差も広がっちゃうかもしれないね、うん、なるほど、うん、非常にあの今の日本人にとっても、まあ、先ほど池田さんはそんなにこう関係ないとおっしゃったんですけど、うん、もしかしたら5年後10年後の、うん、日本人にとって非常に関係する。そうね、まあ、最後一言だけ言うとね、要するに日本とこの欧米の資本主義はやっぱり違うのはね、 R が低いんですよ日本はね、うん、G も低いけど R も低いから、よくも悪くもあんまり格差広がらなかったんだけど、でもねやっぱグローバリゼーションっていうのを考えると、もう嫌でもね格差が広がっていくという感じがしますね。まあ、この不等式をですね、まあ、見ながら皆さんこう投票行動を考えてみたらどうでしょうかということで、じゃあ、今日はあの言論アリーナ、池田信夫の、じゃあ最後にちょっともう一度だけこれが今週出る、日本人のためのピケティ入門という東洋経済から出る本で、これが来週出る、資本主義の正体で PHP から出る本です。でまあ両方を読んでいただけば、大体、僕が今日言ったことは分かっていただけると思います。よろしくお願いします。じゃあこれでまた次回よろしくお願いします。